皆さん、犬のご飯何あげてますか？涙焼けが消えない、食いつきが悪い、水分不足、口臭が気になるなど、悩みを解決するために食事に気を使ったら高いし、食べてくれないとかよくありますよね。一つの商品でそのお悩みを解決に導くものがあったら知りたくないですか？ワンズのトッピングスープです。使い方は超簡単。今食べているドライフードにトッピングをするだけでとっても楽ちんです。お湯に溶かしてドライフードにかけるだけ。自然素材がたっぷり入ってて美味しくお安く、犬も喜びながら水分補給もできちゃいます。保存料、防腐剤、着色料、香料、人工甘味料不使用で安心安全な食材だけを厳選して使用しているから、パピーからシニアまで使えるし、水分不足や食いつきが悪いなどお悩みを持っている方、どんどんスープご飯にしちゃう人が増えてますので、お悩みがある方はワンズのトッピングスープぜひいかがですか？